9.16 大阪大会、ついにノアマットへ足を踏み入れた藤田和幸。手さぎり状態のチョップから、いや、なりふり構ってはいられない。政権右左、前のめりに倒れた。これはスリーパーホールドとキャメルクラッチ。稲村を秒殺すると、あんなのしかいないんだろ。なあ、お前誰いんだよ。お前どこが箱舟だよ。お前箱の形した泥舟じゃねえか。お前ノアを嘲笑った藤田が、今回パートナーを組むのはフロントネックロック。あ、これは厳しい。この技で杉浦は剣王からベルトを奪っています。杉浦軍のリーダー、杉浦隆。レスリングの同期が時を経て野獣強肩タッグを結成。対する谷口熊野は傷跡を残すことができるのか。勝敗の行方は果たして。セミファイナル、杉浦隆、藤田和幸組 VS 谷口周平、熊野仁志組。杉浦隆選手にお話を伺います。杉浦選手、はい、藤田選手とはもう24年前のレスリングの代表合宿で初めて出会ったということですけれども、はい、覚えてます当時を。いや、そうですね、もう当時からもう体はすごいごつかったし、はい、覚えてます、はい、その選手とその今まで接点がプロの世界ではなくて初めて組むというのはどういう気持ちですか。ね、分かんないもんだよね。だから本当だから、あの当時26歳とかで全日本のナショナルチーム合宿で一緒だったのが、ね、二十何年後かにリングで、ね、組んでやるっていうのはなかなか面白いもんですよ ね、 そうですね、はい。まあ、そして、まあ、思えば杉浦選手がデビューした2000年にもう藤田選手はプライドのリングでマークケアに勝ってるんですけれども、あの頃の藤田選手というのはどういうふうに見てました。やっぱりアマチュアレスリング出身で、あの、ね、当時プライドブームの中のプライドでしかも強い選手に勝つっていうのですごい、まあ、僕も見てたし非常に誇らしかったですよね、アマチュアレスラーが。そしてそのプライドのマットに杉浦選手が上がったこともありました。ある意味いろいろなこの接点が実はあったということですよね。うん、少なからずありますね。だからアトランタ終わって彼は先にプロレスの世界入って、僕4年後遅れて入ったんですけど、やっぱし彼はプロレスの世界入って僕は多少なり意識したし、プライド出た時も意識したので、やっぱなんかあるんでしょうね、はい。まあ、その藤田選手とタッグを組んでどういうものを見せたいですか。いや、こればっかりはね、もうどうなるか分かんないんで、やってみないと分かんない、うん。まあ、何が生まれるか楽しみですよね。そうだね、はい、期待します。はい、ありがとうございます。杉浦軍野沢論外があの野獣をノアマットに招き入れました。今夜その藤田を迎え撃つのはノア生え抜きの谷口と熊野、共に藤田と同じレスリング出身。ノアでもう一段上のステップを目指す2人が大物食いを狙います。谷口はレスリング国体3度優勝というれっきとしたキャリア組、レスリングの腕には自信のある谷口が藤田を振り向かせるのか、それとも野獣の獲物になってしまうのか。広島の高校時代はレスリング部、熊野仁志であります。これは俺の試合だと言い切りました谷口周平です。このテーマ曲をノアの後楽園で聴くことになろうとは、野獣再び箱舟上陸。リアルビースト藤田和幸の入場であります。かつてあのプライドマットで人類最強に最も近づいた日本人ファイター、ノア初戦は稲村良樹をワンパンで沈め圧勝。
会場を凍りつかせました。危険な空気を放つ野獣がノアを食い散らかす。恐るべき形相であります。強靭な肉体に宿る最強猪木イズム。今ゆっくりと藤田和幸2度目のノアマットに上がりました。藤田和幸。藤田が谷口に目もくれません。狂犬と野獣がプロの世界で初めて交わります。杉浦と藤田はかつて共に日の丸を背負ってレスリングでオリンピックを目指した同志でした。レスリングでつながり、プロでは別々の道を歩み、トップファイターになった両雄がおよそ25年の時を超えて同じコーナーに立ちます。藤田が生きたプライドのリングにかつて杉浦もプロレスラーの誇りをかけて上がったことがありました。レスリング、プライド、同い年、何か運命めいたものを感じながら今杉浦が藤田と並び立ちました。セミファイナル、杉浦と藤田の野獣狂犬コンビが結成されました。2人は初タッグになります。対するは谷口熊野組です。さて佐久間さん、はい、杉浦藤田組非常に違和感があるというか新鮮ですよね、はい、そうですね、まあ、この2人は、ね、同じようなレスリング、それから総合格闘技という、ね、キャリアを歩んできながらも、ここで遭遇という、ね、形ですし、まあ、とにかく強さという部分でいうともう間違いなく強いチームですから ね、 そうですね。ただタッグとしてどう機能するかという分からない部分もありますから、はい、まあ、このコンビの戦いぶりは注目ですね。小林さん、はい、そんな中でも谷口周平期待したいですよね。いや、さっき会った時に、お前だいぶ上がってしろよと、お気合い入れたんですか。分かってます。あ、なるほど、返事してましたから、はい、楽しみです。さあ谷口が藤田を意識しております。藤田和幸は涼しい表情、谷口が珍しく出てこいとエキサイトしております。谷口はレスリング国体3度優勝の実績があります。まあ、そういう意味ではこの藤田は小林さん、はい、谷口にとっては非常にこの実力を出せる相手かもしれませんね。そうですね、ただ藤田選手にばかり気を取られているようではちょっと、ああなるほど、杉浦というのはやっぱり杉浦をやっぱり自分に振り向かせるとダメですからね、谷口は、はい、はい、杉浦隆の存在ですね。そこを飛ばして、あ、藤田が入ります。藤田が入りました。まあ、それだけのものを見せてくれればいいですけどね、はいはい、藤田和幸 9.16 大阪でノア初参戦、キャリア23年、48歳です。新日本プロレスでデビューしまして、プライドなど総合格闘技の世界で活躍し名を挙げました。新日本の IWGP ヘビー級王座は3度獲得しております。まあ、とにかくこの小林さん、はい、藤田のフィジカルの強さ、これは圧倒的ですよね。そうですね、もうこれは素晴らしいものがあります。あの皇帝エメリア・インコ・ヒョードルを追い込んだ、数少ない日本人ファイターであります。ノアマット2戦目になりますが、ノアには何も感じないと初戦の試合を吐き捨てました。やはりそこをね、その言葉をね、やっぱりノアの選手は本当に悔しいでしょうし、そうですね、やっぱりリングで見せてほしいですね、はい、長い睨み合いが続いています。ものすごい緊張感ですよね。藤田が一瞬先に動き出したでしょうか。それにこうするように谷口もリングの周りゆっくりと回っていきます。ここは落ち着いていきたい谷口ですが、しかしながらこの内に秘めたるもの、確かなものがあります。今コーナーの杉浦は自衛隊の後輩である谷口に対して、レスリングで来るなら来い、この試合のすべては谷口にかかっていると話しました。まあ、谷口大阪では秋山とやり合って目立ちましたが、はい、まあ、ああいうこの谷口をもっと見たいですよね、小林さん、ね、そうですね、今日はね、藤田選手に目が行きがちですけど、うん、谷口の目が行きがちですけど、本当の敵は杉浦ということをよく
分かってないとダメですね、まあ、その辺も肝に銘じてね、うん、だから今ね藤田選手を、はいね、名指しで読んでリングに入れたわけですから、うんはい、ようやくコンタクトした手四つの体勢、これはどういう出方に出るなるか、刺していった、バックの取り合い、佐久間さん、ここはちょっと見応えありますよね。そうですね、まあ、あの藤田はフリースタイルの選手で、谷口はグレコローマンの選手なので、はい、少しスタイルの違いはあるんですけど、まあ、状態の強さというところでいうと、五分五分じゃないかなというふうに思いますから、まあ、ここで、ね、どっちが主導権を握っていくかという。最初のぶつかり合い注目ですね。そうですね、もうレスリングというよりね、佐久間君の、はい、もうレスリングの重さですね。そうですね、まあこの4人はこの佐久間さんも含めてですが、全員レスリング出身なんですね、佐久間さんね。そうですね、まあ、熊野もね、もうレスリングのキャリアを積んできていますからね、はい、だからこう何か注目が集まってますけど、はい、今1人体格でも劣る熊野がどういう戦いを見せるかというところも注目なんですよね、はい、谷口コールが起こります。杉浦と藤田は共にレスリングの元全日本選手権王者、そしてかつて共にオリンピックを目指した同志でもあります。攻めきますよ。おっと上げていく、うん、あなるほど。藤田120キロ近くあるこの体重、うん、それを投げるとしております谷口であります。初戦は稲村をまさにワンパンであっさりと KO した藤田和幸ですが、あっと張り手張っていきました。気持ちで引いちゃダメですよね。そうですね、谷口この受けに回った時はどうか。ここで打ち負けないですね、とにかく攻撃力は高い藤田和幸、攻撃力が高い。あ膝蹴り、首相撲から膝を打っていく、そして猛ゼットストンピング、藤田和幸スイッチが入ったか。ここは一旦自軍のコーナー、杉浦が入ります。杉浦隆が入る、まだ睨み合っています谷口と藤田、ちょっと殺伐とした空気が漂ってきておりますが、佐久間さん、やはりこの藤田の打撃、はい、非常に強いですね、うん、そうですね、やっぱりこうね、ああいう打撃の打ち合いというのも総合格闘技のリングでも経験してきてますし、自然とこう膝が出てきたりする感じがありますよね。そして差し合っていく杉浦と谷口であります。これはレスリングの攻防です。体を密着させて俵返しを狙う、上げてくる、谷口も腰を落とす、谷口切り返したいところですね。そうですね、がっぷり四つになったリング中央、力比べだ。そう、力比べ、杉浦が上げるか、上げたのは谷口、気持ちで投げ捨てました。さあ熊野、ここから勝負ですよ、うん、はい、熊野が入ります。熊野も広島でレスリングをやっていました。この藤田との対戦は大きな経験になるはずです。まずは対杉浦、ショルダータックル倒されました。悔しがりながら立ち上がってくる、ロープへ飛んでいきます。また正面衝突、リングの中央で杉浦がタックルを受け止める、エルボー、おっとエルボーで返した、ショルダータックル、熊野を倒しました。いいですよ。そうですね、セミファイナルに抜擢されました熊野仁、その意味は十分に理解しているはずです。まあ、今熊野はねタイトル戦線にもなかなか縁がないですから、はい、こういうところでねすごい自分の存在感というのを見せていきたいですよね。もともと培ってきたキャリアを生かせる試合でもありますからね、まあ、本当にこの飛躍していくきっかけというのは小橋さん、こういう小さなところにやったりしますからね、うん、こういうところに組まれてやっぱり一人格が落ちるじゃないですか、うん、はいはい、でもこの試合でこういう試合で何を出せるか、僕も昔天竜ハンセン組、
僕は鶴田さんと組んでやったんですけども、後楽園で、はい、やっぱり一人格落ちする中で何を出せるか、どこまで頑張れるかそうですね、はい、まあ、そういう意味では本当にこれはチャンスなんです。チャンスなんですね、杉浦はかつて新日本プロレスで三沢さんと共に上がって名を挙げました。おっと、これは厳しいサッカーボールキックであります。そして今ちょっと藤田に指示を出しました。杉浦藤田組、谷口いきますよ。谷口がアイサイトしています。野沢論外が割って入る。この野沢もクセ者であります。あっと、その野沢の後ろで熊野、藤田が痛みつけている。サンゴさん、この野沢の存在がちょっと不気味ですよね。そうですね、鉄柵攻撃です。まあ、小橋さん、はい、谷口非常にこのやる気になっているのは変えるんですが、はい、ただやはりこの相手は海鮮山線ですからね。そうですね、ちょっともっと行ってほしいですね。もう少し、はい、もう少し行ってもいいという小橋さんのお話がありました。しかし今リングで捕まっているのは熊野であります。さあ、ここまではこの野獣狂犬コンビ無難にコンビネーションをこなしております。この2人は24年前のレスリングの代表合宿で初めて出会ったそうです。そこからプロに入ってからは接点が不思議とありませんでした。まあ、しかも同じ1970年生まれと、佐久間さん、はい、この2人は共通点が多いですよね。そうですね、まあ、やっぱりこう、ね、強さを感じさせる選手というところも、ね、はい、同じようなところがありますし、今のところやっぱりスムーズなタッチワークもしてますけど、お互いにやっぱそこは認め合うところがあるからこそ成り立っているんでしょうね。そうですね、お互いへのリスペクトがあります。杉浦は懐かしかった、まさか組むとは思っていなかったと、この藤田とのタッグについて話していました。藤田和幸が依然として熊野を捉えております。しつこく足を狙っていきます。ニークラッシャー。10分が経過しました。セミファイナル、アンクルホールド、そしてあーっと分断します。このまま終わってしまうのか熊野。この怪力で野獣の力で足首を締められている。谷口は入れない、谷口は入れません。熊野は自力でロープにエスケープするしかない。あ、ちょっと小橋さん、流れ変えたいですね。変えたいですね、あっと必死に谷口が入ってくる。藤田を吹っ飛ばしました。熊野もちょっとここなんとか踏ん張りたいですよね。藤田和幸が非常に巧みな攻めで試合を運んでおります。ロープに足を乗せてヒップドロップです。小橋さん、はい、この豪快な印象のある藤田ですが、こういう小技もなかなか巧みですね。なかなかここのもやるんですね。ねえ、うん、クワのここに一つ二つも返してほしいですね。そうですね、しかしその隙が今ありません。足攻め、これを杉浦隆も引き継いでいきます。レッグロックです。かなりエグいレッグロック、ロープが近いんですがエスケープしました。もう青コーナーでは谷口がもうエプロンサイドをうろうろしております。爆発寸前の谷口が待っている。熊野足を攻められています。ちょっと佐久間さん、はい、こういう試合展開は予想できましたかね。ちょっとね、まあ、こんだけピンポイントで2人が、ね、攻めてくるというのはちょっと予想外でした ね、はい、もっとこう激しく荒々しくという展開になるかなと思ったんですけど、まあ、これは杉浦と藤田はね、やっぱり確かな技術もあるからこそできる攻めの組み立て方ですよね、はい、非常に基本に忠実にこの試合を組み立てております。
あるいはこの藤田の大阪の初戦のような秒殺で決まるかという、そう言われもありましたが、おっとバックドロップです。一瞬報いました、バックドロップ。谷口が待っています、青コーナー。谷口が手を差し出している、スイッチしました。谷口何をここで見せるか。まずはタックル、お藤田にも行った。藤田和幸を強烈に意識しております谷口周平、同じレスリング出身。谷口にとっては非常に美味しい獲物がこの箱舟に乗り込んできたわけであります。チョークスラム、しかし切り返していきました杉浦。エルボー、おっと先ほどのレスリング合戦から一転、今度はゴツゴツとしたエルボーの打ち合い、肉弾戦だ。すごいエルボー、いい小林さん、お互い体重乗ってますね、しっかりね、それでも倒れない、まさにタフな2人であります。杉浦エルボー、うわ、タイプ負けない。小林さんの期待に応えたい谷口周平、しかしキチンシンク、この攻防を制したのは杉浦です。ここを佐久間さん、谷口は押し切りたかったですよね。そうですね、まあ、いいエルボー当てていましたからね。おっとダブルのショルダータックルであります。野獣強肩コンビが連携していきました。藤田和幸、谷口をどう料理するか。おっとバックドロップ、軽々と持ち上げました。あ、すごいですね。足を抱えるバックドロップは藤田が新日本の若手時代から得意としていた技でありますが、よっしゃ、おっと谷口がヘッドバット、エルボー、もう一発。しかし藤田和幸は前に出てくる。いや、受け止めてますよ、受け止めている藤田。うわー、ラリアット。しかし谷口も倒れない。試合は15分が過ぎた。凄まじい肉弾戦、ハンマー攻撃、今度効きましたよ、上げた、ブレインバスター、ブレインバスター、上体を投げ切りました。さあ熊野が入ります。先ほどの返しをしたい、いやいや足を引きずって中に入りました。熊野もは入る気の2人が連携していく、ショルダータックル、2人で倒しました。まあ、こうやって佐久間さん、はい、2人で今度攻めて体力奪いたいですね。そうですね、2対1の状況をね、せっかく今作ってますから、ね、そうですね、ガタ決めたいですよね。ブレインバスター、ここも2人がかり、杉浦が入ってくる。杉浦が谷口を場外に放り出しました。リング内は熊野が濃く奮闘、しかしこの2人に捕まってしまう、張り手、ものすごい張り手。熊野がもう意識が飛んでしまったか、朦朧とした状態でフラフラっと起き上がった。持ち上げた、パワーボム、野獣ボム、そしてゲレゲレ、顔面蹴り、そのままカバー、あーっと、カウント2、ちょっと戦慄の走る顔面蹴りですよね。小橋さん、藤田は容赦しませんね。容赦しませんね。今のは KO 状態、谷口も倒された。野獣が暴れ回っております。やっぱ振り抜くね、張り手、打撃って脅威ですね。スリーパーだ、野獣のスリーパーだ、今度は殺法、いやガッツリ決まってますね。黒の人志が、あーダメだ、ここでゴングが打ち直されました。レフリーが試合を止めています。もう完全に熊野を押しています。しかし藤田和幸は離せない、藤田が離しません。試合はレフリーストップ。しかしながら藤田和幸、これでもかと、
小舟で己の力を保持します。どうだと言わんばかりの表情であります藤田。小林さんいかがでしたか。藤田杉浦君の強さは目立ちましたね。そうですね、期待していたのは谷口の大爆発だったんですけどね。いや、まあ、気持ちは前に出てたんですが、ちょっとそういう場面を作らせてもらえなかったような感じもありますね。さあ今2人が勝ち名乗りを受ける。さあ谷口は詰め寄りますが、それを全く藤田が相手にしない。藤田が相手にしません。まるで谷口がいないかのように無視して引き上げていきます。ちょっと佐久間さん、はい、谷口は藤田を振り向かせることはできませんでしたね。そうですね、ちょっと谷口にとっては悔しさの残る敗戦でしょうね。殺伐とした空気をノアマットに持ち込んでおります。藤田和幸、意気揚々と引き上げていきました。杉浦藤田の谷口、このままでいいのか、このままでいいのかって言いたい。谷口選手、お疲れ様でした。試合を振り返ってください。藤田、あいつ呼びは来るんだろう、呼びは来るんだろう。本人、俺が呼んで俺がしたい試合量だ。お疲れ様でした。お疲れ様でした。入りました。入りました。手応えはどうでした。え、今日はどうでした。手応え、誰だ。谷口、誰だよ。これから名前貼っとけ、ここにな、ここに名前貼っとけな、わかんねえんだ名前、誰が誰だか全然わかんねえよ。まあ泥船だからな、みんな泥だらけだからわかんねえよ。あとはリーダー任せた、よろしくお疲れ、ありがとう。タグは藤田選手とどうでした。うん、まあ悪くないでしょ、うん、やっぱ強いからね、問題ないでしょ、強いよ、うん。これからどうなっていくのかなというふうにも興味がまた湧いてきました。あ、本当。藤田次第じゃない、うん、藤田がどう、ほらまだ相手の名前も覚えてくれてないみたいだからね。まあもっともっと藤田にかみついて何か生まれたらいいんだけどね、うん、こればっかりはもうあいつをコントロールできないから、うん、あいつ次第、うん。それからエルガン選手とのナショナル王座も発表されましたね、うん、そうだね、N1 負けてちょっと目標を失ってたけど、新しい目標ができたんでね、それに向けて、両国に向けて、なんか燃えられるね、それは、嬉しい、うん。両国っていう舞台がまたこう跳ね合いで、うん、さらに大舞台っていう感覚が増してきましたね。とりあえず両国を大成功を収めて、そしたらその先が見えると思うんでね、両国、とりあえず、うん。ありがとうございました。ありがとうございました。エルガン選手の印象は？印象？はい。まあこういったあれやりやすい相手というかね、正面から当たる相手なんで、うん、もう本当にどっちかが倒れるまでやれると思うんで、相手としてはやりやすい相手、うん、楽しみないと、うん、でした。